ではスタートしてまいりました。2012-2013年シーズン関西スクールグループ第2戦牧野。さあ各ライダー一斉にスタート。まずは1名のライダーが今抜け出てまいりました。ゼッケンナンバー30番のライダー今前瀬古、そしてその後方にはゼッケンナンバー5番という風に続いてまいります。さあ一つの塊になりまして、そしてそのトップはゼッケンナンバー30番ゼッケンナンバー30番でありました。ゼッケンナンバー30番は、中原義孝、チーム MX ストックマウンテンバイクのレーサーであります。さあしかしこの2番手、トップ争いは2名のライダーで1つの塊となっておりまして、ランデウェイ走行、そしてその後方に、大体6車身ぐらい空きまして、3番手という形になります。そして4番手、争いも同じ